日産が東京オートサロン2020で初公開したスカイライン 400R スプリントコンセプトは、2019年9月にマイナーチェンジした新型スカイラインの高性能グレード 400R をよりレーシーに仕立てたコンセプトカーだ。エクステリアはスポーティな印象を与える新規フロントリアバンパーとリアスポイラーをはじめ、20インチ単造ホイールを装備。ボディはホワイトシルバーとマットブラックをベースにフローセントグリーンのアクセントを配し、圧倒的なエンジン出力と極限まで追求した走りのポテンシャルを余すところなく表現した 400R の新しい形を提案する。スカイライン 400R スプリントコンセプトは参考出品車としての出展だが、オプションを含めた参考車両価格帯として562万5400円というプライスタグが示されていた。